ベレージの車を作るのはできるんです。世界一の車を作るというと、全然考え方を変えて車を作らないと世界一にならないんですね。全てをゼロから作り直すことが非常に重要であると。非常に自分の心を表したような車にしてます。昨年の1月でしたけど、車ができて震えが止まらなかったですね。走った時笑いと震えと叫んでましたから、車の中で一人でうおー言ってスカイアクティブとは世界一の機能を最も効率的に作ったんですよ。踏んでみてください。スッと出ていきますし、グッと力を持って出てきますし。